Well, welcome back. Time to finish this thing up, shall we? Well, just letting you know that somehow the heads have retreated underground. よ、お前ら。こんな時に司令室で何やってるんだ？こんな時だからだよ。困ったもんでさ、院長が行方不明なんだ。何ですって？まったくこの非常事態にって思うだろう。議会とも連絡がつかなくて、おまけにドクター・アレシアも捕まらない。マーさん、はじめはルルサスってのにやられたのかとも思ったけど、覚えてるから生きてはいるってことだ。それでは今は誰が朱雀をまとめているのですか？誰もいないから困ったって話だよ。命令系統は完全崩壊。仕方ないからここだけは仕切ろうと思ってさ。で、どういう状況なんだ？悲惨だよ。ルルサスとかいう化け物は朱雀に進行中。撃退に向かった候補生たちは手も足も出ない。何人も死んだよ。朱雀の候補生たちが？聞いたところによると、ルルサスってのは聖者のファンタマを破壊するらしい。つまり治癒が効かない。被害がでかいわけさ。早くどうにかしないと。もう命令は降りてこない。頼れるのは自分と仲間だけだ。新しい情報が入るかもしれないから、また顔出してくれ。俺のできることはそれくらいなんでな。Well, it's kind of pretty bad already, huh? Yeah. Yeah, what? According to the strategy guide, go back to Nugget. そうだ、お前らには伝えておく。広告のシドが例の神殿に入った。シドが一体何をするつもりだ？さあな、開幕。どうした？飛空艇が。これじゃ神殿に近づけない。このままじゃ全滅だ。じゃあダメだ、助けてくれ。
おい、どうした？落とすを。くそ、他の連中はダメだ。まさか全滅？お前ら、あそこに近づくなよ。かの地、選ばれし者のみが入ることを許される。その者天理天道に触れ、まことなるものを手にするだろう。それは利害の利、アギトへの断り。それは力、アギトへ至る王権。そして賢者は語る。すべてにおいて意味があり、すべてにおいて意味が明ける。選択せよ、断りか王なる力か。我はなろう、アギトへと。鐘を鳴らそう、世界を震わせ伝えよう。九と九が九を迎えし時、四季なる底脈動せし。そして始まりの風が切れし時、雷のごとき小姉が響かん。我ら来たれいと。何それ？無名の書と言われる本の一節です。シドがアギトになるっていうのか？そうは言ってませんが、状況が似通っていたので思い出しただけです。ちょっと似すぎだね。あの男がアギトになったら、スザクはどうなってしまうのでしょう。簡単に見過ごせる問題でもなさそうだな。皆さんにお話があります。準備ができたら教えてください。It was like, you know, those poses they were doing. Okay, back to class, I guess.改まって話って何だ？スザクの背後に現れた神殿のことです。あれを知っているのか？審判の地、バンマ殿。あの神殿の奥では、審判者と呼ばれる者が、この世界にアギトが生まれたのか、その最後の審判を行うために待っています。外の世界に溢れているルルサスも関係があるのですか？ええ、あれはアギトなき世界を消し去る者たち。最後の審判の結果遺憾ではいなくなるのかもしれません。カモン？はい、その先はここには書いてありませんから。マザーが言ってた最後の1ページ。そうですね。それで俺たちに何をしろと？それは私が決めることのわけないじゃないですか。皆さんは何をしたいのですか？え、何したいって？ねえねえ、その審判者とかは何がしたくて審判してるの？審判者がしたいことですか？それはクリスタルに与えられた使命を全うすることではないでしょうか？でもそんなの私たちは知ったことじゃないよね。そうだな。アギトが生まれねえ世界を消す？はっ、私もそんなの許した覚えはないね。ではどうしますか？ルルサスからスザクを、世界を守りますか？
いやいや、ただの候補生が世界を守るとかおかしいでしょ。ただの候補生かは置いといて、どちらにせよ僕たちは命令のない戦いを知らない。最後の1ページは私たちが決めろか。どうする。俺たちの選択肢はそれほど多いわけじゃないだろう。ルルサスに立ち向かい、スザクを守るか。このままここでルルサスがスザクを滅ぼすのを待つか。どっか逃げちゃうってのも良くない。審判者とかいうやつが親玉なら、そいつをぶっ倒すって手もあるんじゃないの。お、それだと俺らのいつもの任務っぽくて分かりやすいな。おい、誰かを守りながら戦うとかもう全然性に合わねえし。アギとならざる者、審判者の前に立ちしとき、その命無に帰るだろう。は？無名の書にはそう書かれています。書の記述が正しいのなら、審判者のもとに行くにはアギトになるしかないのかもしれません。いきなりアギトになれと言われて簡単になれるものなら、誰かがとっくになっているはずです。そうでしょうね。そもそも今はマザーがいないことをお忘れですか。あ、そうです。マザーがいないと私たちは戦闘離脱時に目覚めることができません。だね。私らマザーがいないまま戦ったことなんてないもんね。じゃあこのまま黙ってスザクと共に滅ぶのか。回復は役割を分担して俺たちでやればいい。おお、ナイスアイデア。忘れたのですか。ルルサスに追わされる致命傷はファントマに及びます。回復する術はないんです。何を選んだところで死ぬだけか。まるで死に方を選べって言われてるみたいだね。どうやって死ぬのかっていうのは、どうやって生き抜くかってことでもあるんじゃないかな。あんた、たまにうまいこと言うんだよね。アテンション。クポ。And take a wild guess who's at the door. Familiar? 星姫なのか。シドは彼の地にて誠なるものを手に入れた。まさかシドがアギトに。お前たちも向かうのならば私が送り届けよう。なぜだ。彼の地は人の身ではたどり着くことはできない。道を開けるはルシのみ。今のスザクにルシはいない。だから私が代わりをしてやろう。ハッ、罠なんだろ。これは私の選択。お前たちは好きに選べばよい。ただし時間はない。私が人の意志を保っていられるのは僧侶に危害が加わっていない今だけだ。Once you depart, you cannot return from Pandemonium, so that's pretty much it. You'll be unable to summon Eidolons or the Vermilion Bird. Oh well. Then you'll be no longer automatically recover HP. Okay, that sucks. Okay, so be sure your preparations are in order before you set out.
Okay. This is gonna be hard. Are we prepared? There yet? Yeah, we are prepared. Now we'll see you then. Okay, welcome back. Let's go. I don't know how this is going to end or how it's going to go, but I'm not gonna debate on that matter. Let's go. Final level awaits. You will be dead by the time you get back.